亡くなった後、家族に会いに来ること、そんなことが本当にあるのでしょうか。こんにちは。今日はある方が体験した不思議な出来事をご紹介します。それでは早速始めましょう。 B さんは奥さんが亡くなった朝、深い悲しみに包まれながらタンスを開けました。ああ、まだこんなに彼女の香りが残っていると思わず涙があふれました。タンスの中には奥さんが大切にしていた衣類や小物が並んでいました。彼女の存在がまだここにあるようだ。 B さんは一つ一つの衣類に触れながら彼女との思い出をたどっていきました。彼女が好きだった香水の匂いが今もまだタンスの中に漂っています。この香り、本当に彼女がここにいるみたいだ。涙が止まりません。タンスの中から出てきたのは彼女が大切にしていたアクセサリーケースや思い出の詰まった写真アルバム。 B さんはそのアルバムを手に取りページをめくり始めました。結婚式の写真、旅行先での楽しそうな笑顔、二人で過ごした特別な日々がよみがえってきます。こんなにも楽しかった日々があったんだ。タンスの中を見ていると突然ごめんなさいと奥さんの声が聞こえました。驚いて振り返りましたが、もちろん誰もいません。まさか今の声は、その声は確かに奥さんのものでした。 B さんは耳を澄ませましたが、その後に続く言葉ははっきりと聞き取れませんでした。何を言おうとしたんだろう。幻聴だろうか。いや、確かに彼女の声だった。 B さんは自分の耳を疑いながらも心の中では彼女がまだ自分を見守っていると感じました。もしかして彼女は何か伝えたかったのかもしれない。その声を聞いた瞬間、彼は不思議な感覚に包まれました。 B さんは耳を澄ませましたが、ごめんなさいの後に何かを言っているようでしたが、声が小さく聞き取ることができませんでした。何を伝えたかったんだろう。その瞬間から奥さんとの思い出が次々とよみがえりました。結婚生活の楽しい思い出、辛い時期を共に乗り越えた日々、そして最後の別れ。彼女がいない生活なんて考えられなかったのに、彼女は何を謝りたかったんだろう。 B さんは思い返してみました。二人の間に何か心残りがあったのか、それとも別れ際に言いそびれた言葉があったのか。彼女の最後の瞬間までの記憶をたどり、彼女の気持ちを理解しようとしました。もしかしてあの時のことを B さんは奥さんの声を聞いたことで改めて彼女の存在の大きさを感じました。彼女との思い出を胸に毎日を過ごすことが辛くもありましたが、彼はその思い出を大切にしました。彼女との思い出が今も自分を支えてくれている B さんはそう感じながら彼女との時間を思い出していました。二人で過ごした日々、一緒に笑い合った瞬間、辛い時期に励まし合ったこと、すべてが彼の心の中で生き続けています。彼女がいない生活は辛いけど、彼女との思い出があるから頑張れる B さんは、そう自分に言い聞かせながら一日一日を過ごしていました。彼女の声を聞いたことが彼にとって大きな励みとなりました。その後も何度かタンスを開けましたが、もう一度奥さんの声を聞くことはありませんでした。しかしあの一言は B さんの心に深く刻まれていました。ごめんなさいと奥さんが言ったのは、まるで彼に何かを伝えたかったかのようでした。何を伝えたかったんだろう。 B さんは毎晩彼女の声を思い出しながら考えました。彼女が何を言いたかったのか、どうしても知りたい彼の心は彼女への思い出でいっぱいでした。夜が更けると彼は彼女の写真を見つめながら話しかけました。君が言いたかったこと教えてくれないか。 B さんは奥さんがなぜごめんなさいと言ったのかを考え続けました。自分が先に言ってしまったことを謝っているのかもしれない。それとも生前に何か心残りがあったのか。その声の意味を深く考えました。もしかして僕に何か言い残したことがあったのか。 B さんは思い出を振り返りながら彼女の言葉の意味を探ろうとしました。二人の間に何か解決できていないことがあったのか。彼女が抱えていた悩みや後悔があったのか。彼は彼女の心の内を理解しようと努めました。もし彼女がもう一度話しかけてくれるなら、もっと聞きたいことがたくさんある。ある日 B さんは友人にこの出来事を話しました。
友人はそれは奥さんがあの世からあなたに何かを伝えたかったんじゃないかと言いました。奥さんがまだ自分を見守ってくれているのだと思うと、少しだけ心が温かくなった気がする。君の奥さんはきっと君に何か伝えたかったんだと思うよ。友人の言葉に B さんは少しだけ心が軽くなりました。もしかして彼女はまだ僕を見守ってくれているのかもしれない。その思いが彼にとって大きな支えとなりました。彼女が見守ってくれているなら僕も頑張らなきゃ。 B さんはいつか自分も寿命が来て奥さんの元へ行く日を楽しみにするようになりました。その時に奥さんが何を話したかったのかを聞きたい。そしてその日が来るまで奥さんとの思い出を大切に生きることを決心しました。彼女が待っていてくれるなら僕も早く会いたい。 B さんはそう思いながら彼女との再会を夢見ました。その日が来るまで彼女の思い出を胸に生きていこう。彼は彼女との再会を楽しみにしながら毎日を過ごしました。彼女が見守ってくれているなら僕ももっと強くなれる。奥さんの声を聞いた後、 B さんの生活には少しずつ変化が現れました。彼は奥さんとの思い出を大切にしながらも新しい生活を歩む勇気を持ちました。毎日奥さんの写真に話しかけることで心の中で彼女と会話を続けました。今日はどんな日だったのかな。 B さんは毎朝奥さんの写真におはようと声をかけることを日課にしました。今日も君と一緒に過ごすんだ。彼はそう言いながら写真の前で微笑みました。夜になるとおやすみと声をかけ彼女の笑顔を見つめながら眠りにつきました。君がそばにいてくれると安心できる。 B さんは友人や家族との交流を大切にするようになりました。彼らとの時間が B さんにとって大きな支えとなり、奥さんの声を聞いたことで感じた不思議な出来事を共有することで心の重荷が少しずつ軽くなっていきました。みんながいてくれて本当に良かった。彼女のことを話せる友人や家族がいてくれて本当にありがたい。 B さんはそう感じながら彼女の思い出を共有しました。友人や家族もまた彼女のことを懐かしく思い出しながら彼を支えてくれました。君がいなくなってもみんなが君を覚えているんだ。仕事を休んでいる間 B さんは趣味だったガーデニングに再び興味を持つようになりました。奥さんも生前庭いじりが好きだったなと感じながら庭の手入れをしていると心が落ち着きました。花や植物を育てることで彼は自然と触れ合いながら癒されていきました。この花も奥さんが好きだったんだ。彼女と一緒に庭を手入れしていた時が懐かしい。 B さんはそう思いながら庭に新しい花を植えました。この花は彼女が好きだったからきっと喜んでくれるだろう。彼はそう考えながら花を大切に育てました。君のためにこの庭を美しく保ちたい。 B さんは新たな目標を見つけることができました。それは奥さんの思い出を大切にしながらも自分自身の人生を前向きに生きることでした。奥さんが見守ってくれていると感じながら毎日を大切に過ごそう。彼女の思い出が僕を強くしてくれる。 B さんはそう感じながら新しい目標に向かって進みました。彼女が見守ってくれているなら僕も頑張れる。彼はそう自分に言い聞かせながら前向きに生きる決心をしました。君のために僕はもっと強く生きるよ。 B さんはあの出来事からしばらくして再びタンスを開けることにしました。奥さんの声が聞こえたあの瞬間を思い出しながらタンスを開けるとそこには奥さんが大切にしていた品々が並んでいました。彼女のものがこうして残っているとまだ彼女がそばにいるような気がする。 B さんはタンスの中にあった奥さんの愛用していた服を一枚一枚紙に取りました。この服は彼女がよく着ていたな。それぞれの服に彼女との思い出が詰まっていました。このドレスはあのパーティーで着ていたな。彼はその時の彼女の笑顔を思い出し心が温かくなりました。ある夜 B さんは不思議な夢を見ました。夢の中で彼女と話しているなんて。その夢では奥さんが微笑みながら B さんに手紙を手渡してきました。彼女の姿はまるで生きているかのように鮮明で彼の目の前に立っていました。君が夢の中に現れるなんて。 B さんは驚きながらも彼女の姿を見つめました。
彼女は微笑みながら手紙を差し出しました。これを読んで B さんは手紙を受け取り、震える手でそれを開きました。彼女が何を書いたんだろう。 B さんは夢の中で手紙を受け取り、震える手でそれを開きました。彼女からの手紙。なんて書いてあるんだろう。手紙にはごめんなさいと書かれていました。その理由も詳しく書かれており、彼女が抱えていた後悔や心残りが綴られていました。彼女はずっと自分のことを考えてくれていたんだ。手紙には彼女の気持ちが丁寧に綴られていました。私が先に言ってしまったこと、本当にごめんなさい。でも、あなたのことをずっと見守っています。 B さんはその言葉を読みながら、涙が溢れてきました。彼女がこんなにも僕のことを思ってくれていたなんて。 B さんが目を覚ますと、涙が頬を伝っていました。あれは本当に夢だったのか。夢の中での出来事がまるで現実のように感じられ、彼は彼女の気持ちを理解し心が安らぎました。彼女があの世からでも自分にメッセージを伝えてくれたことに感謝し、その思いを胸に生きていくよ。彼女が夢の中で僕に伝えてくれたこと、絶対に忘れない。 B さんはそう誓いました。彼女の思いが僕を強くしてくれる。彼はその思いを胸に前向きに生きる決心をしました。彼女が見守ってくれているなら僕ももっと頑張れる。 B さんは奥さんの遺品整理を始めました。これも彼女が大切にしていたものだな。一つ一つのものに思い出が詰まっており、簡単には捨てられませんでした。写真や手紙、彼女が愛用していた小物を見ていると、彼女との時間がよみがえってきました。 B さんは彼女の遺品を整理しながら一つ一つのものに触れていました。この写真は2人で初めての旅行に行った時のものだ。思い出の詰まった写真を見ながら彼女との楽しい時間を思い出しました。この手紙は彼女が僕に初めて書いてくれた手紙だ。彼はその手紙を読み返しながら彼女の愛情を感じました。整理をしている最中、 B さんは奥さんがよく聴いていた CD を発見しました。これは彼女のお気に入りの CD。 その CD は奥さんが生前よく聴いていたもので、思い出が詰まっていました。この曲を聴いていた時、彼女はいつも幸せそうだったな。 B さんはそう思いながら CD を手に取りました。この CD を聴くと彼女がそばにいるような気がする。彼はその CD を大切に扱いながら彼女との思い出を振り返りました。 B さんはその CD を再生してみることにしました。彼女がこの曲を聴いている時はいつも楽しそうだったな。 CD プレイヤーに入れて再生ボタンを押すと懐かしいメロディーが流れ始めました。奥さんが生前よく聴いていたお気に入りの曲でした。メロディーを聴いていると彼は自然と涙が溢れてきました。この曲を聴くと彼女がそばにいるように感じる。 B さんはそう思いながらメロディーに耳を傾けました。彼女もこの曲を聴きながら僕を思っていたんだろうか。その思いが彼にとって大きな支えとなりました。君のことを思いながらこの曲を聴くよ。 CD の音楽を聴きながら B さんは奥さんの思いを感じました。彼女はこの音楽を聴きながら自分を思っていたんだな。そのメロディーが B さんに新たな力を与えました。彼は奥さんの思い出とともにこれからも前向きに生きていくことを誓いました。君の思いが僕を強くしてくれる。 B さんはそう感じながら彼女の思い出とともに前を向きました。彼女が見守ってくれているなら僕も頑張れる。彼はそう自分に言い聞かせながら新しい一歩を踏み出しました。君のために僕はもっと強く生きるよ。今日は亡き妻の声を聞いたという不思議な体験をお届けしました。この話を通じて亡き人とのつながりを感じ心温まる思いを抱いていただけたなら幸いです。皆さんはどんな体験をしたことがありますか？いいねをしていただけると励みになります。チャンネル登録してお待ちください。それではまた次回お会いしましょう。